皆さんこんにちは、こんばんは、はるです。今回はブルーライトをカットするということをやっていきたいと思います。スマートフォンで無料で使えるブルーライトをカットするというアプリをインストールしていくということになります。ではブルーライトをカットするということがどういうことかということを簡単に説明したいと思います。ざっくりと簡単に説明するので、気になる方は動画を見終わった後に説明欄に記事のリンクを貼り付けておくので後で見てください。ブルーライトを簡単に説明すると、スマートフォンやパソコンなどから出る光のことになります。ブルーライトは目に良くない影響を与える可能性があると言われています。ブルーライトが目に与える良くない影響がある可能性というものはどういったものが挙げられるかということを簡単に話していきたいと思います。まず言われているのが、視力が低下する、速度が速くなる可能性が高いということが言われています。簡単に言うと、目が悪くなる可能性があるということになります。次に言われているのが睡眠障害です。ブルーライトを目にずっと浴びていると眠れなくなるということです。これは悪循環が起きてしまいます。睡眠障害が起きてしまうと自律神経が乱れる可能性が出てきます。自律神経が乱れると免疫力が低下する可能性が出てきます。そして免疫力が低下すると病気になりやすくなるといった健康を害する可能性が出てきます。こういった感じで睡眠障害が起きると病気になりやすくなるといった悪循環が生まれてしまうリスクがあるということです。次に言われているのが眼精疲労です。疲れやすくなるということです。あとドライアイ、目が乾きやすくなるということも挙げられています。そして頭痛が起きやすくなる可能性もあるということも挙げられています。こういった感じでブルーライトが及ぼす危険な影響がある可能性というものがここ数年で分かってきてます。いろいろ記事を見ていますと、ブルーライトは必ずしも目に悪い影響を及ぼすとは限らない記事もたまに見かけますが、 100% 安全といった記事は一つも見られないです。ですので自分の安全、自分の健康、自分の視力は自分で守っていくことが大事だと思いますので、ぜひ今から説明するブルーライトをカットするアプリを取って設定してほしいと思います。スマホを長時間見る方、ゲームを長時間される方にぜひやってほしいです。ゲームを上手くなりたい人もぜひこのアプリを使ってブルーライトをカットしてほしいです。基本的に視力が下がるとゲームが上手くならない可能性があるからです。それでは早速アプリを取っていきたいと思います。今から紹介するアプリは軽くて使いやすくて、シンプルで、ゲームをしている時に使っていても影響がほとんどないと思われるアプリになります。しかも無料で権限も少ないのでおすすめです。それでは早速アプリを取っていきたいと思います。プレイストアに入ってください。 iPhone の方は APP ストアに入ってください。プレイストアに入ったらブルーライトカットと検索してください。検索すると似たようなアプリが多数出てきます。いろいろ探していただいて、こちらの広告なしブルーライト軽減というものを選んでください。こちらの広告なしブルーライト軽減無料人気ブルーライトカットアプリ、こちらになります。こちらをインストールしてください。 iPhone の方でこちらのアプリがない方は申し訳ありませんが、ご自分でいろいろ試して軽いアプリを探してみてください。 Android の方はあると思いますので、こちらをインストールしてください。インストールが終わったら開いてください。設定はとても簡単です。現在黒の極みとなっております。その右側にオンとオフのスイッチがあります。設定のオンを押してみてください。パーセンテージが 20% になっています。現在黒色系の色で 20% ブルーライトをカットしているということになります。設定はこれだけですので、とてもシンプルで簡単です。試しにパーセンテージを上げてみます。 50% まで上げました。画面が暗くなっていることがわかります。これで今ブルーライトを 50% カットしているということになります。今度は色味を変えてみたいと思います。黒色、黒の極みというところを押すと、このような形で様々な種類の色を選ぶことができます。こちらのピンク色だったり紫色だったり、黄
きな色を選ぶことができます。パーセンテージを 20% に戻してみます。このような感じで自分が見やすい色を選択してください。見やすい色というものは人によって様々です。見え方が違うので個人でいろいろ試してみてください。他にはスタートアップ時に自動起動、スクリーン左上表示図というものがあります。スタートアップ時に自動起動とやると自動でこちらのアプリが立ち上がってくれます。スクリーン左上表示図というものをチェックすると、左上の画面にブルーライトカットのアプリのマークが出てきます。そして画面の上からスライドさせると、このような感じでブルーライトカットのオンオフが簡単にできるようになります。パーセンテージもこちらのプラスボタンを押すことによって増やしていくことができます。とても使いやすいです。使い方は以上になります。とてもシンプルで簡単に使えると思いますので、ぜひ自分の視力を守るためにインストールして使ってください。ゲーム中でももちろん使用できますので、長時間ゲームをされる方はぜひ自分で視力の低下を防ぐことをしてください。お願いします。今回は短い動画になりますけど、これで終わりたいと思います。わからないことがあればコメント欄で質問などしてください。あとブルーライトについて詳しく知りたい方は説明欄に記事のリンクを貼っておきますので、そちらの方も読んでみてください。それではご視聴ありがとうございました。次の動画も見てください。